どうも、ウェディングコーディネーターの佐藤健です。今回は沖縄本島の2会場、シーシェルブルーとブルーインフィニティのご紹介です。対照的な特徴を持つ2会場ですので、お二人の式場探しの参考にしていただけますと幸いです。また動画の後半にはお見積もりも大公開いたします。とにかく費用が気になるという方はお見積もり公開からのご視聴もおすすめです。それでは早速行ってみましょう。はい、それでは改めましてよろしくお願いいたします。今回はこちらの3つのポイントをお伝えいたします。それではまずシーシェルブルーについて。シーシェルブルーは沖縄本島にある結婚式場の中で最も空港からのアクセスが良好と言っても過言ではありません。シーシェルブルーが併設されているサザンビーチホテル&リゾート沖縄は那覇空港から車でわずか20分の場所に位置しています。年配のゲストが来るので移動の負担を減らしたい、車の運転が少し心配なのでタクシーで移動できる距離がいいという方など、空港からのアクセスを重視するカップル様にはおすすめです。チャペルは2021年9月にリニューアルをし、よりきらびやかなデザインとなりました。透き通る青い空と水平線が一面に広がる全面ガラス張りのチャペルはまさに王道の沖縄スタイルです。ビーチ撮影はチャペルから徒歩約5分のビビビーチにて行います。糸満市が管理をしている人工ビーチなので砂浜は常に綺麗な状態が保たれています。また青い海だけではなく、緑生い茂る公園やホテル館内など写真映えするスポットが満載ですので、余すことなく撮影いたします。会食はホテル内のオーシャンビュー貸切バンケットにて、地産地消の食材を生かしたメニューをご提供いたします。シーシェルブルーが併設されているサザンビーチホテル&リゾート沖縄は食にこだわったホテルとも言われております。ホテル自慢のコース料理でゲストの皆様をおもてなししてはいかがでしょうか。それでは続いてもう1会場、ブルーインフィニティについて。ブルーインフィニティは人気のリゾートホテルが連なる恩納村に位置した沖縄では珍しい一軒家貸切型の邸宅レストランです。チャペル、ガーデン、レストラン、そしてゲストのお待合スペースまでを完備したプライベート空間が広がります。チャペルは2022年7月にリニューアルされた木目調のナチュラルテイストなデザインです。高台から海を見渡すことができ、水平線がどこまでも続くその景観は圧巻の一言です。中央に並んだお二人がまるでフォトフレームに入ったような写真が撮れるのも特徴です。またオプションでガーデンウェディングに変更することも可能ですので、お二人のご要望に合わせてご提案をさせていただきます。ビーチ撮影は車で約5分ほど移動した中泊ビーチにて行います。遠浅のビーチなので水は透明度が高く、折り重なる白い砂浜とエメラルドグリーンに輝く海のコントラストが写真に映えます。さらに緑も生い茂るスポットもあるため、ナチュラル感あふれる撮影も可能です。そしてなんといってもブルーインフィニティ最大の特徴は、料理の鉄人で知られる酒井シェフ全面監修のレストランです。ブルーインフィニティに併設しているレストランイルドレでは、地元沖縄の厳選食材を使ったカジュアルなフレンチ料理を提供しております。著名人の方も多くいらっしゃるレストランで、食事のクオリティには絶対の自信を持っております。またガーデンでのバーベキュープランもご用意しておりますので、よりパーティーをカジュアルにしたいという方にはおすすめです。というわけでここまで2会場のポイントをお伝えしてまいりましたが、シーシェルブルーとブルーインフィニティを比較した表はこちらになります。いかがでしょうか。ぜひゆっくりとご検討ください。それでは最後、お見積もり公開です。こちらはシーシェルブルー、ブルーインフィニティともに金額はほぼ変わりありませんので、まとめてお伝えいたします。まず基本プランは税込み7万7000円となっております。基本プランには挙式料金はもちろんのこと、ウェディングドレスやタキシードといった衣装、小物一式レンタル、ヘアメイク、結婚誓約書、そして写真ワンカットなど10のアイテムが含まれております。この金額で本当に結婚式ができるのと思われた方もいらっしゃるかもしれませんが、ご安心ください。シンプルな結婚式であれば7万7000円で叶います。我々の思いは
一組でも多くの皆様に結婚式を挙げていただくことですので、お得な価格設定にしております。なお、基本プランでよくいただく質問は、ウェディングドレスやタキシードは選べる種類やサイズが少ないのではという質問です。こちらもご安心ください。弊社はもともとラビーピュールという衣装ブランドを展開しており、衣装のクオリティには自信を持っております。こちらが基本プランに含まれるウェディングドレスです。トップスとスカートを上下で組み合わせるセパレートタイプのドレスで、トップスはハートシェイプとフラットのビシチェを、スカートは A ライン、プリンセスライン、マーメイドラインをご用意しております。さらに袖を付け替えることができるため、12通りの組み合わせからお選びいただけます。またサイズは3号から25号までをご用意しており、上下のサイズを体のラインにぴったりと合わせることが可能です。またウェディングドレスだけではなく、タキシードにもこだわりを持っております。基本プランに含まれるタキシードはブラック一択という会場様が多い中、小さな結婚式ではホワイトも基本プラン内でお選びいただけます。いかがでしょうか。それでは基本プランにオプションを加えてみましょう。オプションで人気があるのはやはりチャペルとビーチでの撮影です。弊社はラビーファクトリーという写真ブランドも展開しておりますので、ここも自信を持っているところです。なんと挙式中は約200カット、ビーチでは約80カットの合計280カットの撮影をいたします。データだけではなく、せっかくならアルバムもという方も多くいらっしゃいますので、アルバムもつけてみましょう。さらにはフラワーシャワーなどの会場演出も人気です。その他多くの方にご注文いただいているアイテムを加えると、このような価格になります。ではここに会食をつけるとどうなるでしょうか。6名で12万8000円というパックプランがございますので、先ほどのお見積もりに加えてみるとこのような価格になります。いかがでしょうか。ゆっくりとご覧になられたい方は動画を一時停止してご確認ください。なお、ご契約いただいたお客様には専用のオプションサイトをご覧いただけますので、ご自宅にいながらお見積もりを作成することも可能です。ぜひ参考にしてみてください。小さな結婚式では沖縄リゾートウェディングのご相談会をオンラインで随時開催しております。もっと詳しい話を聞いてみたい、オリジナルの見積もりを作成してほしい、空き状況を確認したいという方は、概要欄のホームページまたはフリーダイヤルにお問い合わせください。我々の思いは、一組でも多くのお客様に結婚式を通じて喜んでいただくことです。お二人の沖縄リゾートウェディングが素敵な式になりますよう、スタッフ一同精一杯のサポートをさせていただきますので、どうぞよろしくお願いいたします。今回は沖縄リゾートウェディングのご紹介でした。ご質問ご不明点がございましたら遠慮なくお尋ねください。またこんな動画が見てみたいなどのリクエストもお待ちしております。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございました。